さあ、ここがあの子の部屋なのに。私、眠いよ。テレビ。お願い。なゆき知りませんか？そう、困ったわね。ちょっと用事を頼みたかったんだけど。それならお願いしようかしら。今から晩ご飯の買い物に行こうと思うのだけど、一緒に来てもらえる？一人は大変だと思いますよ。ちょっと重たいですよ。お米よ。まだ残ってると思っていたんだけど、今見たら全部なくなってたから。ついでですから、まとめて買っておこうと思って。助かるわ。大丈夫よ。大丈夫よ。それに家にはなゆきがいますから。それもそうね。
でも、大丈夫ですよ。ごめんなさいね。行きましょうか。ごめんなさいね。せっかくのお休みなのに。本当、いてくれて助かるわ。やっぱり会えたね。お友達ですか？うぐー、ひどいよ。もしかして僕のこと嫌い？何も取ってないよ。姿が見えたから嬉しくて走ってきただけだよ。ふぐ、今度からそうする。元気な女の子ですね。家主って何？あ、そうなんだ。少し勉強になったよ。
よろしくお願いします。月宮あゆちゃん、僕の顔、何かついてる？え？取れた？やっぱり僕のこと嫌い？月宮あゆちゃん、はい、ごめんなさい、やっぱり私の気のせいですね。ん？そんなはずないですものね。今日はこれからどうするの？そっか、残念だね。引っ越しの荷物？だったら僕も手伝ってあげるよ。いいよ、何も出なくても。え、いいの？一生懸命頑張るよ。それなら美味しいコーヒーとカステラを用意しておくわね。カステラ！片付けが終わったらね。楽しみだよ。お邪魔します。うぐー、そんなことめったにしないもん。お米の袋はここでいいですよ。わあ、おっきな家。
人で住んでるの？僕、お邪魔してもいいのかな？あ、そうだね。あ、これが引っ越しの荷物？力を合わせて協力すれば大丈夫だよ。僕、猫よりは役に立つよ。そうだ、コート脱がないと邪魔だね。お待たせしました。早く終わらせてカステラ食べようね。ほえー、ここが部屋なんだ。何にもないね。そっか。僕も運ぶの手伝うよ。分かったよ。うん、頑張るよ。この漫画、面白いね。あ、大変だよ。この漫画、いいところで終わってる。うぐー、せっかく手伝ってるのに。ごめんなさい。うん、今度こそ頑張るよ。
を合わせるとすぐだったね。僕、少しは役に立ったかな。よかった。役に立てて本当によかったよ。あ、うん。いただきます。おぶー、おいしいよ。よかったわ、気に入ってもらえて。私の手作りなんですよ。え、そうよ。あゆちゃん、コーヒーでいい？あゆちゃん、猫舌なの？だったら、ミルクの方がいいわね。あきこさんすごいよ。だってこのカステラすっごく美味しかったもん。ありがとう、あゆちゃん。あ、僕そろそろ帰らないと。ありがとう。それじゃあこれで帰るね。僕そんな子供じゃないもん。
こんなところで突っ立ってるから。言うことがむちゃくちゃね。そんなことよりみんな集めて。あのね、名前思い出したの。違う違う、さっきの衝突は関係ないの。それで名前は？まこと、沢渡まこと、よろしくね。まことね。じゃあ、その名前で呼ばせてもらうわ。よろしくね、まこと。悔しいでしょ。かわいい名前で。なんて名前じゃなくてよかった。負け惜しみ？自分がその名前を好きかどうか。誠は誠の名前大好きだもん。さて、そろそろお風呂入らないと遅くなっちゃうわよ。はい、一番。うるさいの。髪乾かしてから寝なさいね。
3、2。そんなことないわよ。これ?そう。味がない。そんな、もうお腹いっぱい。おお、いじめだ。どうしたの?またこんな夜中に。そのままで?そんなにお腹空いてたの?ほら、来なさい。お夜食作ってあげるから。お腹は空いてないんだけど。ほら、いいから。もう、今度からは起こして。怒ったりしないから。